はい、今回はですね、ものすごくお手軽にスマホ1本で簡単にお金が借りれるサクッとちょい借りっていうね、サイトを紹介したいと思います。なんとなくね、簡単な作りというか、こういったらあれですけども、落書きみたいなホームページですよね。で、下の方になんか見覚えのある芸能人の方が広告とやってるのも、ちょっとこう親しみやすい作りになっている理由の一つかもしれません。で、即日ご融資可能っていうのはね、もう聞き慣れたことかもしれませんけども、今回紹介するサクッとちょい借り、動画概要欄に URL もつけておきますけども、これね、大きな金額、100万200万とかはダメなんですけども、まあ数万円とかね、十数万とかっていう金額でしたら結構簡単にお金借りることができます。で、初回は5万円までしか借りることができないんですけども、その5万円が順調に返せたら次は融資枠もね、広がると思いますので、ちょっとやってみてはいかがかなと思いますね。で、金融ブラックの方は借り入れできないんですけども、審査は結構甘いんですよこれね。で、収入証明書の提出も不要で、現在無職の方でも就職予定ならば借り入れは可能ということです。で、申し込みに必要な、書類ってのも、運転免許証とかパスポートとか顔写真付きの必要書類1点ということなんで、非常にやりやすくなっています。まあちょっとね、お金が数万円足りないんでって方は、これを利用してみてはいかがでしょうかというお知らせでした。それでは。